ジャンクの海からこんにちは。東雲初里です。皆さん、ビールフェスに行ったことはあるでしょうか？初里はビールが大好きなので、オクトーバーフェストなんかのビールフェスに行くことがあるんですけど、席を取ることができないと、すっごく混んでいて、ビールとご飯を抱えて過ごすのがとっても大変なんですよね。そこで今回は、ビールフェスで席が取れなくっても、スマートに立ち回れる専用トレイを作っていこうと思います。普通には今まで中国製の激安レーザーカッターを使っていたんですけど、それだと厚めの MDF 板が切れないので、1000人突破記念にね、いいレーザーカッターに買い替えました。アトムスタック X20 Pro です。今回はレーザーカッターを組み立てて、レーザーカッターの筐体とかを作って、最終的にはビールフェスで使える専用トレイを作っていきます。じゃーん、届きました。注文から1週間くらいで届きましたね。いいレーザーカッターなだけあって梱包がすごいです。フレームを組んでいきます。フレームもちゃんと塗装されていてめちゃくちゃかっこいいですね。足を取り付けてアームを取り付けていきます。コントロールユニットをつないでレーザーモジュールをつけたら完成です。早速ビールボードをカットしていきましょう。おー、がっつりレーザー出てますね。いい感じに出力できました。切り抜くはずだった部分が切れていませんが、後で調整していきます。このレーザー加工機を囲う箱と、今回は箱を乗せる台を作っていきます。ホームセンターで木を切ってきました。ネジを留めていって完成です。さらにこの箱を乗せる台を今回はアルミフレームで作っていきます。必要な寸法に切っていきます。アルミフレームって今回初めて使うんですよね。結構高いですもんね。ロボ系の方とか研究系ってメタルフレームでシステム組むじゃないですか。憧れますよね。今回はぐらつきが精度に関わってくるので、ついに使っていきます。この L 字アングルをですね、全方向にガチガチにつけられるから、歪まないようにガッチガチに組めるんですよね。完成しました。かっこよすぎる。このフレームをこのツールワゴンにガチッとマウントする計画だったんですよね。完璧な作戦っすね。不可能だという点に目をつぶればよ。なんということでしょう。かっちり作りすぎてたまりません。トンカチで圧入をして事なきを得ました。ゲット事なき。もう完璧にカッチカチに入りましたね。もう二度と取れないまであります。レーザーとヘキサゴンボードの位置を0点合わせしていたのでバミっておきました。現物を合わせて穴を開けてネジを打っていきます。レーザーを設置し直したら完成です。いい感じ。早速ビールボードをさばいていく。いいレーザーのはずなんですけど、MDF ボードの密度が高いのか、思ったよりよく切れませんね。ここでゆっくり切ってやるとパワーが上がるんですけど、焦げたり燃えたりするので、ぐるぐる同じところを切っています。ここはコップとかビアグラスを入れるための穴になります。落ちましたね。穴が切れたので、次は初りの絵が刻印されていきます。よーし。いい感じに刻印されましたね。最後にビアボードのロゴを刻印して完成です。うわー、めっちゃかっこよくないですかこれ。やばいやばい。この興奮の冷めないうちに早速ビールフェスに行ってきます。はい、今回はベルギービールウィークエンドに来ました。コロナがあったからなんか席がたくさんあって結構ガラガラですね。せっかく作ったけどビアボードの出番はあんまりないかも。ベルギービールウィークエンドでは
プラスチックカップじゃなくて専用のグラスが配られて、これにビールをついでいきます。この穴のサイズは過去にかなり研究していて、グラスの足が大きくても切りかきから通せるようになっています。こういうね、紙とかコインとかお箸とか小さいものがたくさんあるんですよね。こういうのはバインダーに挟んでおくことができます。お友達のグラスをちょっと預かったりできるように、グラスホルダーも2つついています。とってもスマートにビールを受け取ることができました。おつまみもゲットです。トゥルボーザホッパー IPA いただきます。美味しい。めっちゃフルーティー。IPA やけど苦味が少なくって、でも香りがすごい美味しいとこ取りって感じで、初心者におすすめできるビールですね。柏もいただきます。ビールのためのおつまみって感じで最高です。次にいただいたのはリンデマンスグーズキュベルネ。ビール界のワインって書いてあったけど、その通りで酸味が効いていて苦味が少なくて美味しかったです。酸っぱいお酒が飲みたいとき最高ですね。フルーツビールみたいな感じでビール感はほぼないですね。最後にいただいたのはトンゲルロークリスマススペシャルビールってやつですかね。ガツンってくることはないんですけど、味に集中してみると旨味がじわーっと理解できてくる面白いビールでした。ゆっくりくつろぎながら飲みたいビールですね。今回はお友達にもビールボードを使ってもらいました。会場を回るのに必要なものが板1枚に収まって、ビールを席に持ってくるまでに手が冷たくなかったり、手がベタベタになることなくビールが運べるので大好評でした。これからもビールフェスに参加するときにはビールボードを持っていくぞ。今回はレーザー加工機を新調してビールボードを作りました。これお祭りなんかでもめちゃくちゃ便利なんですよね。もし欲しい方がいればグッズ化するのもありですよね。今回いかがだったでしょうか。面白かったよって方は高評価、チャンネル登録、コメントをいただけると励みになります。それでは今回もご視聴いただきありがとうございました。バイバーイ。